打ち止め。本日はたくさんのご来場誠にありがとうございました。日本、アメリカ、世界が花火の一つになりました。それでは皆さん、大曲雄物川河川敷のセレモニーをして終わりましょう。川の向こう側、今日の花火師の皆さんが光を持って皆様をお送りいたします。どうぞお手持ちのペンライト、あるいは携帯のライト、光るものを持ってエールの交換をいたします。ありがとう日本の花火、ありがとう世界の花火。多くの皆様にご来場いただき誠にありがとうございました。2018大曲の花火春のショー、世界の花火、日本の花火のすべてのプログラムが終了いたしました。ご来場の皆様、楽しんでいただけましたでしょうか。そういえば今日アメリカの花火が打ち上がる前に山の向こうからちょっと花火が上がるのがご覧いただけましたでしょうか。実は山の向こうのホテルの結婚式の花火が打ち上がったんです。これが大曲の花火ですね。次は夏の大曲でお会いしましょう。第92回全国花火競技大会大曲の花火は8月25日土曜日開催です。8月25日土曜日の開催です。皆様にお会いできることを心よりお待ちしております。お帰りの際は足元にお気をつけてお忘れ物のないようにお帰りくださいませ。